ちまった。よいしょ。硬いなぁ。硬いなこれ。諦め。うまい。白だし。春菊って美味しい。
できてるでしょうかね。よいしょ。めっちゃ美味しそうなのがあります。出てきた。手をいただきます。うますぎ。びっくりするぐらい美味しいんやけど、初めて食べたホルモンの天ぷら。これでも食べたい。かわいい。春菊です。ちょっとつけすぎたカレー。やっぱりあかんか。いただきます。だいぶ寒くなってきました。カレーにつけていただきます。わあ、でも骨がいっぱい。いただきます。うまっ。めっちゃ味しみてる。シシトウもいただきます。カレーの出汁がめっちゃ染みてる。めちゃくちゃ美味しい。白ご飯を失った。